なぜ裸より裸なのエプロンって不思議ですね寒いからつけただけなら洋服を裸にエプロン裸にエプロン裸より裸なのエプロンで隠しましょう寒いからつけな洋服も裸にエプロン裸にエプロン二人で今日も弾いてくれてるギターなくなったら赤べら一度の秋はこの瞬間楽しそうでねすいませんでしたすいませんでしたエプロンチュルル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  I love you チュルルチュルルチュルルチュデチュルルチュルルチュルル裸にご視聴どうぞはい、参加型でございました。